はい、こんにちは、やーすです。このチャンネルはですね、まあ僕はこう延々と独り言を言うというそんなチャンネルです。もしよかったらチャンネル登録お願いします。1000人目指してます。で、まあちょっと今日話したいのは、今僕香港にいるんですけど、睡眠障害がようやく自分にとってフィットする睡眠薬のコンビネーションが見つかったんで、今むちゃむちゃぐっすり気持ちよく眠りに落ちるし、長く、まあ、7時間半とか8時間ぐらい全く起きずに眠れますっていう状況になって、すごい嬉しいですっていう風な、まあ、状態なんですよ。でその動画も撮ったんですけど、ただちょっと今回今香港にいるっていうところと状況で、すげえなんか怖かったっていうか、どうなるんだろうっていうふうに困ったことが起こったんで、まあ、ちょっとその話をしたいなと思いましたと。でそれが何なのかっていうと、睡眠薬今飲んでるコンビネーションがめちゃめちゃいいんで、まあ、本当によく眠れますと。ただ、きっちり起きたい時間に起きれて、でなおかつパパッとこう起きた瞬間に行動できて、香港に来る飛行機に間に合うのかどうかが分かんなかったっていうのが非常に困ったっていう話です。でまあね、すげえわがままっていうか、まだまだ自分で自分のことをコントロールできないっていうふうに分かってるんだなって感じたのが、こう睡眠障害を抱えている時は、まあ、寝たくても眠れない、もしくは寝たくても長く眠れない、で目が覚めちゃうとなんかもうパッて目が覚めて眠気も全く戻ってないですよという状況だから、まあ、この前台湾に9月に行った時も、別にそのなんか寝過ごして飛行機に乗り遅れるかもとか、なんかそういうふうにこう思ったりとか一切なかったんだけど、今回、まあ、香港行きに関しては、これ睡眠薬できっちり飲んじゃって今までみたいに寝て、しかもそのね、お休みの日で気も緩んじゃうから、これ起きれなかったらどうしようって、まあすごい不安だったんですよ。でなおかつその日常の中だと、だいたい今の薬で眠れる時間もきっちり分かっているから、こう目覚まし時計とかを使わないで全部コントロールをしているんですね。だからこう寝る時間もきっちり決まってるし、薬を飲むタイミングも決まってるし、それによって起きる時間もほとんど同じだしと。ただまあね、国際線でこう羽田空港まで行きますとか、まあいろいろ考慮して、なおかつなんか電車で人身事故が起こったらどうしようとか考えたりとか、あと結構僕こう空港に早い時間に着いて、なんかもう一人でダラダラ本とか読んでるのが好きなんで、それも含めた上で余裕を持っていくんですが、まあ起きれなかったらどうしよう、しかもちょっといつもの起きる時間より早めにぎっちり行動を起こさなきゃいけないから、そんな状況が可能なんだろうかってむちゃむちゃ不安でしたと。なのでなんかね、前まで眠れなくて辛いですって、もう眠れなくてなんか自分の健康が心配ですとか言ってたのが、今度は眠りすぎて起きれなかったらどうしよう、それが心配です、飛行機乗り遅れたくないですって、そんな感じの、悩みを、あれ来る前夜とか来る前までとか、どういうふうにコントロールしようとかって、まあ悩んでたわけですよ。まあ、最悪乗り遅れたらもうなんかもうしょうがないなとは思ってたんだけど、で結論から言うと大丈夫でした。ただ多分すごく心配に思ってただろうから、こう眠りに落ちるまでの時間が異様に長かったんだよね。それは今回その
自分に合う睡眠薬のコンビネーションを見つけて、こう眠りにつく時も気づいたらもう寝てますよっていう状況、まあ、気づいたらもう朝ですよっていう状況なんで、いつ眠りに落ちたのかも分かんないぐらいのものだもいう状況なんだけど、そんな状況がずっとしばらく続いている中で、初めてなんか全然眠りにつけないやっていうことで、あ、なんか自分のこう意識というか脳みそがこう心配でリラックスできてないんだなっていうのを実感したし、で実際にその久々にこう目覚まし時計をかけて iPhone ので、それが鳴った瞬間に自分の体が反応して起きたん でなんでそれが分かるかっていうと、まあスマートウォッチで起きた時間がちょうどその鳴った時間と同じだったからっていうのもあるんだけど、なんか想像以上にその自分が不安とか緊張感に置かれてたんだなって思ったし、それがある意味その薬の力を奪わるっていうのもすごいなって思ったし、でまあ考えすぎなのかもしれないし、もしかしたらそういう状況になってるのかもしれないけど、もしかしたらもうね、ずっとこのコンビネーション、少なくともその新しくハルシオンに変える前は、まあ、ベンゾー、あれなんだっけ、飲んでるのもう一個ベンゾ系のあのあれニトラゼパムじゃなくて、何を飲んでるんだっけな、今あのハルシオンとベンザリンだ、ベンザリンに関してはそのハルシオンに変える前からもうずっと飲んでたんで、もしかしたら体が耐性つき始めちゃってるのかもしれないけれど、まあどちらにしろ無事に香港にはいるんで、あまり大した問題ではなかったですよっていう、まあ、そんなお話です。ただその自分の睡眠をこう いい意味でも悪い意味でも薬でコントロールしてると、ちゃんと寝れるのか、もしくは起きなきゃいけない時にちゃんと起きれるのかっていう風な、なんかもうなんつうの、完全にコントロールされ、ね、自分のコントロール下にないんだなっていうのを久々に実感したっていう、まあ、そんなお話です。まあ、なので何が言いたいのかっていうと、皆さん健康にね、体調管理をして健康に過ごして、こんなもうね薬なんかに頼らず、もう寝たい時にスッと寝れて、起きなきゃいけない時にちゃんと起きるっていう、そういう状態を維持した方がいいと思うので、健康には気をつけてください。そんな感じかな、ちなみに香港は5年ぶり6年ぶりに来たんですけど、なんかね初めて来たような感じなんだよね、なんか知らないけど、まあ、そんな話でした。とりあえずマカオに行ったんですけど、カジノ負けましたまあ、そんな感じです。もしよかったらチャンネル登録お願いします。じゃあね、バイバイ。